見ろクライブ、あれがドレイクファングだ。あそこにフーゴの居城が。平時とは警備も異なるに違いない。なんせこの状況だ。奴を探すとなるとかなり骨だぞ。十分に気をつけろ。ええ、分かっています。クライブ、わしはお前に謝らねばならん。フェニックスゲートの大事の後、わしは危機に瀕したロザリアから逃げ出した。命惜しさに金を積み、我が身かわいさゆえにアナベラへこびへつらった。国を守れなかった臆病な王子をどうか許してくれ。すまなかった。おじさん、どうか。クライブ、お前の手で兄上の愛した国を、ロザリアを取り戻す気はないか。その勇気を持つことさえわしはできなかった。だがお前は違う。クライブ、お前なら。おじさん、気持ちには応えられません。俺にはやるべきことがあるんです。人が人として生きられる場所を作るための戦いが。そう、かつてのロザリアは人とベアラーの隔たりが薄かった。だけど当たり前に思っていたあの風景は、父上が少しずつ築き上げてきたものでした。父上が理想に掲げていたのは、きっと俺が目指しているものと同じなんです。俺はその思いをロザリアだけでなく世界に広めたい。それが数多の人が咎める大罪になるのだとしても、自分の道だと信じているのです。生意気を言うようになったもんだ。ありがとうクライブ、わしは誇りに思う。お前という老いを持ったこと。わしはこれから知人を訪ねる。自由都市カンベルの商人仲間でな。きっとお前たちの助けになることだろう。わしだってお前の一味、悪党らしく貪欲にやってやろうじゃないか。ここで別れた。どうかお気をつけて。お前もな、クライブ。思い出話が残っとる。次に会った時はちゃんと聞かせてやるから、せいぜい覚悟しておくんだな。お湯を頼んだぞトルガル。たどり着いたぞフーゴ。
なんだこれは。よくも俺をこんな体に。目覚まれた時。クライブロスフィールド、必ずぶっ殺す。俺がこの手でぶっ殺してやる。落ち着きなさい。そのテーブルが何をしたというのです。あいつは愚弄したんだぞ俺を。お前が邪魔をしなければ殺せたのに。戦いを続けていたら彼に勝てたとでも。長官中に権限もできた。その前にあなたの首が落ちたでしょうね。黙れ。あなたの力が及ばなかった。彼より弱かった。それだけのこと。違いますか、クプカ卿。はるばるぜ。いい加減にこの事実を認めたらどうです。くそそう簡単に彼の首を諦められはしませんか。一つだけありますよ、彼に勝つ手段が。なんだ、どうすればいい。教えろ、教えてくれ。頼む、お願いだ。あれです。マザークリスタルのコアには知っての通り莫大な量のエーテルが蓄えられている。それを取り込めばよいのです。無論そのようなことはただの人になせる技ではありません。あなたがドミナントだからこそ言うのです。フーゴ、かつてクライブ・ロズフィールドに敗れ召喚獣の力を奪われてもなお勇敢に権限して最後まで戦った者がいました。そう、ベネディクタ・ハーマン。彼女はこの方法で力を得たのですよ。人知を超える力をね。彼女が。俺のベネディクトや。そうか、ベネディクトが。さあお行きなさい、あの光の元へ。ミュートスが。御意にそういたします。ようやくここまでたどり着きましたか、ミュートス。
大陸からどうやって。風の大陸に生息してないはず。なぜここに。
先は進めそうにないな。坑道の中にこんな建物がどこに続いている。敵だ。これが風号の居城か。まさかマザークリスタルのど真ん中に自分の城を建てるとは。少し試させてもらうよ。Who?
りだ。なるほど、これがミュトスの力。ここもやられてる。どうして俺の前に現れる？族といい、さっきの魔物隊、何が起きている？
ここはおそらく風悟の。だが奴はどこへ。間違いない、神殿に奴の気配を感じる。行くぞトルガル。お前もそこにいるのか、フーゴ。ああベネディクタ、俺も今からそこに。
さ。もらった。
せば。何のつもりだ。人の生み出したる自我ありしといえども、力を求めるは鈍色の差があればこそ。力を喰らって汝はここまで成熟した。間もなく完璧なる我が器となろう。貴様は何を言ってる。それが汝の天命だ、ミートス。我を受け入れ。この断りから逃れることはできぬ。そう、決して。黙れ。それ一つで存立していないということか。かような思念が絡みつき、その自我を嫌悪としている。汝の自我を消せば器の本分を取り戻せるかと思ったが、まとわりつく全ての思念を断ち切り、泡沫に変えねばならぬようだ。創生が始まる時を待ちながら一作講じるとしよう。何時のために。上司はどこに。ドミナントとはいえ、大量のエーテルを取り込めるはずがない。ましてやその力を強めることなどあるわけがなかろうに。もう少し狡猾な男かと思っていたが、タイタンも噂ほどではなかったということか。それほどまでに。バルナバス様、ミュトスの力が勝っていた。この5年空母国家は復讐のために生きてきた。その歳月が一周されたのだ。ザレ事にすがるのしよう。人は自らを頼みに変わることなどできぬ。神の力に頼るのも道理なんだ。しかしあの男、愛する女の首一つで身を滅ぼすとは。人とは実に哀れなものです。マザークリスタルの消えゆく様は、かくも美しいものか。お薬はいかがです？お薬はいかがですか？しつこい娘だな。帰れと言っているだろう。御身をおいたわりください、殿下。ダルメキア軍を牽制するならどうか、青龍騎士団にご命令を。バハムートのご意向をお借りするまでもございません。
このままでは殿下のお体が。すでにダルメキアとは停戦に合意したというのに、ゲーカは奴らを焼けという。その意図がわからぬうちは、こうやって時を稼いで真意を探るほかあるまい。それにバハムートはザンブレクの象徴だ。その翼を見せるだけで民も安心してくれよ。すまないテランス、そなたに従者の真似など。すまない。ディオン様のためならどんなことだって。もしもダルメキア軍が不満を募らせ停戦協定を破棄し再侵攻すれば、北部に陣取る我が軍は迎撃のために南下すると、南部から侵攻してくる奴らとは当然ここでまみえることになる。守備もままならぬ自治領島内での開戦だ。民への被害は免れない。それだけは何としても避ければ。それでも不幸中の幸いでした。タイタンと戦わずに済んだのです。うん。ゲーカはなぜこのような決断を。失礼いたします、殿下。何事か。オリビエが信仰に即位だと。一体どういうことだ。父上はなんと、ゲーカはなんと言っておられる。申し上げます、殿下におかれましてはこの場にて待機せよと。何なりと。新皇宮へ行くぞ。承知しました。今度は何だ。手荒な真似をしてすまないね。貴様はよせ。テランス、そのものはフェニックスのドミナントだ。近寄るな、焼かれるぞ。取り込み中だったかな。いや、気にすることはない。珍しい来客にいささか驚いただけだ。何年ぶりかな。記念式典以来だから、20年。死んだと聞いていたが、そこにいるのは亡霊か。似たようなものかもしれない。でもこうして生きている。かろうじてね。さて、ディオン・ルサージュ卿、あなたに話がある。
オットーに報告しておくか。